はようございます。釣り子 TV です。これ気になっていた針がね、キーポンに売っていたんで、2つね、買ってきてみましたよ。なかなかね、新しい形なんで、ちょっとね、どういうサイズ買えばいいのかなっていうことでね、試しにね、2サイズ、大きめのルアーにつけたいんで、10番と20番、買ってきてみました。流儀のですね、ピアス、クワッドっていうことで、これね、パッケージのこう外側からも見えるんですけども、4本のね、針ね、クワッドっていうことなんで、これどんな感じなのかちょっとね、これじゃあ開けていきたいと思いますけども、こういう感じのね、パッケージで、ね、2個入ってるのかな。これはこれすごいっすね、これ。ねえ。やってやるぞっていう感じがすごいね。伝わってくる。はい。見えますか、この形状。ねえ。いや、針は大好きなんで、なんかねえ、気になる針が出たら買っちゃいがちですけども、これすっごいこだわりの針ですね、なんか。ねえ、大きいんだけど、若干細軸なんですよね。これがすごい魚を絡め取りそうだなっていうところと、もうこういうツルツルのフッ素加工がされている。そして、ここですよね、ここ。はい。回っちゃう。ねえ。ここにこれすごい難しいと思うんですけども、こういう感じでね、スイベルを仕込んでくれたことによって、4つの針でかかりそうなのにさらにここで回転してバラしづらくなるっていう、もうね、鬼がかり仕様ですよね、これは。いやー、恐ろしい針ね。これをね、羽物とかね、ビッグベイトにつけたいなぁなんていう風に思ってね、買ってきてみたんですけども、コンセプトなんか書いてありますね。このね、パッケージにいろいろ説明が書いてあるんで、ちょっとね、見ていきたいと思うんですが、運を引き寄せるチャンスメーカーということで、正解と思えるタイミング、タックル、ルアー、アクション、すべてを、揃えて狙う魚に挑んでも、その魚を取るために、拭いきれない運の要素、しっかりと、食わせたのにかからなかった。こんな経験をし涙を飲んだアングラーも多いはず。かけなければ始まらない。とにかくバイトをかけ、チャンスメイクをしてくれるフックが欲しい。フックポイントを、4本持つクワッドフックは、その構造上バイト時に魚体に対してフックポイントが複数本接触する可能性が高まるため、魚体を絡め取る可能性が向上する。絡め取った魚体は魚の逃走に合わせて回転通じをするスピンアイでバレを抑制。運に流されないための掛け重視という選択肢、ピアスクワッドということで、ピアスクワッドは重量があり水の抵抗を受けやすいです。そのためフック搭載は大型ルアーもしくはフッキングパフォーマンスを鈍らせるようなボリュームのあるボディ部のみ、フロント側のみなどにセットするような使い方が有効ですということで、サイズはこれちょっと大きめのサイズ買ったんですけども、4番3番2番1番の10番と20番で、全部ね2本入りずつだよということで、だから闇雲に全部が全部というわけじゃなくて、まあこのギミックを搭載したことによって、多少ね、フックに重量があったり、あとボリューム感も変わってくるので、用法用量はね、ちゃんと考えて、服用するようにという、そういった針みたいですね。ただね、その抜群のセッティングができた時には、かかんなかった、今出たのにみたいな魚をすごい絡め取っちゃうではないかなっていうことでね、こういうものはね、まああったら試しといた方がいいですよね、いざという時のためにね、
ってならないためにこういう、武器というかね、装備ね、これどれにセットしようかな。まあとりあえずこれで4本あるんで、ボディ幅の大きいどうだろうか。まあ例えば NZ クローラーであるとかデカダッチであるとか、そういうねちょっとボディが大きめのやつにいろいろね、フロント腹部にね、つけてみたりしますかね。これだから助かったみたいなねタイミングがここからまだね夏のトップウォーターとかハイシーズンなんでね、バリバリにあるんじゃないかなね。まああとはちょっと秋口のねここぞっていうタイミングのシーバスなんかでも使ってみようかな、ね。まあその場合はもうちょっと、返しなんか潰して、まあこれで絡め取ったらそうね、これの2本がかりとかしたらね、バレないでしょうからね。でこの線形がちょっと細いっていうところがいいですよね。この懐まで、しっかりとズドンとね入ってくれればそうバレることはないはずなんで、まあ、ちょっとそんなところも含めてね、ついに登場したんで、いろいろタイミングでね、試してみたいと思います。はい、というわけでね、本日の釣り講 TV はこちら、流儀の待ちに待ったね、新しいフック、ピアスクワッドね、これを買ってきてみてよって、こういった動画でした。はい、釣り講 TV でした。また会おうぜ。